ミュージックスタート。グループです。はい、はい、それじゃあ自己紹介をしていきたいと思います。じゃあみざちゃんから。はい、はい、みざことみざです。よろしくお願いします。イエイイエイ。はい、めっちことかわさやむです。よろしくお願いします。はい、りじゅこと村星りじゅです。よろしくお願いします。イエイ。はい、みっぺことさくらみさとです。よろしくお願いします。イエイ。はい、それこと茜空です。お願いします。イエイ。はい、今日の MC は私、セリザーモアです。と、今日のオープニングはと、今日から配信開始された桜エビーズの新曲、はい、回る回る回るです。この曲は8月の新曲ということで。そうだね。はい、はい、と、いろんな会場でと、うん、やってますね、最近は。2回目だけど、まあ、だけど、まあ、これからやっていくもんね。そう、これからたくさんやらせていただきます。はい、で、私この曲大好きなんですよ。だから、今日は MC の権力を持って、うんうん、とたくさんかけたいと思います。おー、斬新だね。すごいよ、それ。スタッフさんが、私がミュージックスタートって言ったら、と回る回るをかけてください、お願いします。あ、そしたら、メンバーは椅子をと片付けて一緒に。マジで一緒に踊るんだね。そう、踊ってください。なんかファンの人も結構ね、もう買ったよ。聞きました、みんな。みんな聞きました。聞いたって面倒くさいって言われました。なんだよ、ゲームだぞ。じゃあ私下げてあげてね、プラブマで。立てていいよ。はい、はい、お願いします。はい、お願いします。はい、まずはこの番組の説明をします。この番組はトークやいろんな企画を通じて、ユーザーの皆さんを愉快でふふふな気分にさせることを目的とした番組です。はい、はい、それじゃあ現在のランキングトップ5を確認します。はい、はい、はい、第5位。おお、すごい。おお、すごい。第5位、エビナゴさん、ありがとうございます。ありがとうございます。第4位、小次郎さん、ありがとうございます。ありがとうございます。第3位、ランボーさん、ありがとうございます。第2位、
君になって私に恋したいさん、ありがとうございます。第1位ひろまるさん、ありがとうございます。ありがとうございます。とこあのすごいなんかコメントが、ね、コメントされて見れるんだね。すごいね。はい、はい、と画面を戻してほしいです。画面お願いします。はい、と画面下のツイッターマイク、ツイッターマークをクリックして、うん、この番組の宣伝をツイートしていただくと番組中1回のみですが、はい、無料の星アイテムがもらえます。星とぜひ皆さんたくさん宣伝してゲットしてください。お願いします、ね、お願いします。じゃあツイッターマークついてる人何人か、ツイートしたよとかコメントも、ツイートし終わり、し終わり、白黒猫さん、セイさんとか、イケッチさん、キラトラシドさん、キラオーさん、マンジオンジさん、サバ、あ、マッチが人もいたね、ルークさん、ルークさん、イケッチさん、お願いします。かわいい名前さん、トラシドさん、リンリン、リンリン、カリン、アットイベさん、ゴッサン、ゴッサン、山田井さん、ビアネさんとかですかね。したんだけど出てこない、まあはい、この大変で、じゃあ皆さん、ついてない方は宣伝お願いします。よろしくお願いします。それじゃあここからは拡散タイムに入りたいと思います。あ、今日はどうします。今日どうします。せっかくだから回る回るのコメントしてもらうよ、みんなに。回る回る、ミュージックスタート。何もいきなりのやめてよ。もみんなコメントして、何のコメントするんだ。みんなでコメントしてね、回るってコメントしてね。はい、今が拡散タイムです。それもやってるよってリツイートしてください。よろしくお願いします。お願いします。よかったね。はい、それじゃあ最近のグループの出来事を話していきたいと思います。はい、はい、最近、ま、一番じゃない、アットジャムエキスポ2018に出演させていただきました。ありがとうございます。これ3年目ですね。3年連続で3回目の出演。ありがたいよ、はい、本当に。今回はブルーベリーステージと、うん、あとピーチステージに出させていただいたんですけど、はい、来年のアットジャムエキスポは、うん、ストロベリーステージに出させていただきたい、ね、行きたい、はい、頑張ります、はい、頑張ります。よろしくお願いします。すごい人がいっぱいで、あのピーチステージはなんか廊下みたいなところでやったんですけど、うんうん、ロビー的なね。そうそう、うん、もうすごい人がいっぱいで、ね、なんかなんていうの、ここがステージだとしたらこっちでもこっちでもこう人がいてすごいいっぱいだし、うん、あとあのブルーベリーステージ、こっちかなブルーベリーステージはなんか部屋みたいなところなんですけど、うん、ストロベリーの次に大きいステージみたいな感じで聞いてたので、うんうんうん、人がいっぱいになる後ろまでギュギュで、ね、私たちが見た感じだとギュギュに後ろまでいっぱい人がいたんですよ、はい、でなんか、うん、入場制限もかかってたって聞いたんでめちゃめちゃ嬉しかったです、ね、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。そんなところでさあちゃんがブルーベリーステージとピーチステージの話をしてくれてたところで、うん、見てくれてる方が1000人おお、ありがとうございます。1000人の方が見てくれてます。グレービーズです。グレービーズです。なんか
そう、人溢れてたねとか、そう、そう、遠くで見えんかったみたいなコメントもあったよ。おー、そういう方満々で、ね、本当ありがとうございました。でも確かにそのピーチの時だと、はい、あのびっくりしたもん、横を向く振りもこっちも人がいるから、そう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 、うん、あ、全部正面じゃんみたいな感じで、ね、楽しかった楽しかった楽しかった、いつもと違う感じで、はい、うんうん、なんかみんな誰かと、他のグループさんの誰かとお話とかしたりしましたか？しましたよ、撮ったり、誰と撮りました？はい、私、はい、いきなり私はね、あの虹のコンキスタドールさんの山崎奈々ちゃんとか、はいはい、はい、ロッカジャポニカのさんの、椎名ルカさんとか、あと平瀬美里ちゃんとか、はい、あ、そう、まあこれからもたくさん話していきましょう、はい、いきましょう、ね、行きましょう、はい、で一番最近のイベントは3日前の夏の魔物です。はい、魔物、もう念願のだよ、ね、本当に嬉しかったんだけど、ね、前の日とかめっちゃドキドキして、うん、リハーサルとか大丈夫かなって、ね、めっちゃ楽しかった。しかもこの日はステージが、あの皆さんともう近っ、めっちゃもう近い、もう手伸ばせば届くレベルやつ、ね、で本当に楽しかったですね、なんかワクワクしました。あれほど違うの初めてだから、こっちもワクワクしてて、そう、みんなもうこうやって飛ばないように、あっという間だったね。そうね、なんか、はい、でも雨の中来てくださった皆さん、ね、本当にお天気よかった。そうだね、ありがとうございます。でも桜エビの時にはもう晴れてたから、うん、よかったよかった、ね、やったー。そうなのよ。え、なんか魔物いました？いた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 、いたいた、ここにいたいた、すごいホタテを食べまくる魔物がいた。そうだ、なんか夏の魔物のなんか名物的な感じらしくて、なんかホタテをあのケータリングのとこで焼いてくださってる方がいて、で初め2個もらえたんですよ、うん、で、あ、美味しそうと思って食べたらめっちゃ美味しくて、うん、あれおかわりいけんじゃないと思って行ったらまた2個もらえたけど、いやまだ食べたいと思ってミーピーにちょっと飛んできてもらった。そう、あ、じゃあ結局モアちゃんが飛んできてくれたんだ。あ、そうか、モア自分やったね。そう、美味しかった、めちゃめちゃ美味しかった、めちゃ美味しかった。また来年も出させてもらいたいですね。そうですね、はい、ましょう。次は、フリートーク、はい、やりたいと思います。そんなすごい斬新な入り方で、フリートーク言いたいと思います。じゃあ、なかなかないじゃない。みずはちゃんから。あ、僕、はい、はい、僕なんか多分インスタのストーリーとかに載せてるから分かる方もいると思うんですけど、うん、あの前に僕があのねハワイに行った時に食べたかったアイス屋さんがあったんですよ、うん、でそれが行った時にもう閉店時間過ぎちゃってて食べられなかったの。もうそのために行ったって言っても過言じゃないのけど、食べられなかったのよ。でそしたらこの間横浜にそのアイス屋さんが日本初上陸したの、うん、それでもこれは行かなきゃいけないと思って本当オープンして2日後ぐらいに行ったんですよ、うん、で横浜で着いてね、その時ちょうどちょっとそこが厚い靴、まあもうそれしか履いてないんだけど、その厚底の靴で行ってたの、うんうんうん、たら駅の階段降りてたら、うんうん、ちょっとあっちってあこけてしまったのよ階段で。で手ついたんだけど階段だからこうなってるじゃん、なってる、こうなるわけよ、こう体がなるじゃない、 そしたら膝をねついたの、うん、階段に、うんうん、で正座してるわけ、その姿勢的に、うん、正座の姿勢のままこうどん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 って階段を降りてごめん降りてじゃないか、降りてそう階段をこうミュージックスタート。絶対リコだよ、絶対リコだった。そうね、階段をね、そう、あの降りてったの、その姿勢のまま正座のまま。そしたらあのね、その赤ちゃんさ、すねをさ、階段にこう、あの強打しながらさ落ちてるわけよ、わかる？みんな。それそう、だからあのその数日間とか今もなんだけど、本当になんかすねにね、あざがね、あふれちゃってね、どうしてやっちゃったの、足が、みんな、ね、痛い痛しい。だからみんな階段とかはあんまりこう厚底で行かない方がいいよ。そうだね、私も買えなかったのも、そう、あの、携帯だから、それはもうね、気をつけます。ね、気をつけます。待って、携帯だろ、本当にもう4年しか変わんないけど、ね、終わったんですか、話。はい、じゃあ次の人どうぞ。じゃあ次に、あ、どうしよう、どうぞ。今やりたくないんだけど。
ね、私はですね、はい、ちょっと待って、なんだっけ、あのね、私この間料理を作ったのよ。おい、はい、料理を作ったのね。みんな聞いてくれる？はい、聞いてくれよ。あー、料理作ったの？はい、ちって僕からじゃないか。違うわ。はいはいはい、それでみんな早くして。はいはい、そうせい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 。あ、みさか、はい。あ、そうなのね、そう、いいのね、うん、ね、ちょっとね、そうだからみんな結局ね、その時僕すねもだし、うん、携帯のスマホケース もうバキバキになっちゃって、すね、うん、とかもう今も消えないコブができちゃったの。だから本当にみんな階段とか歩く時は厚底履いてる人は本当に慎重に歩いたり、だからそもそも厚底履いて横浜なんて行っちゃいけないからね。横浜はもうあれで行くだから、あれで何で、ね、スニーカー、そう、なんていうの、こうペッタンコ、ペッタンコで行ってほしいってやつ。はい、あのアイスは美味しかったです、どうぞ。よかった、ごめんなさい。はい、次、あゆめちゃん。私はその最近すごい暇を持て余している日があったんですよ。あら、なのでなんか今家にあるものでなんか作ってみようかなと思って、コーンフレークとホットケーキミックスでクッキー、うん、なんかスコーン的なやつを作ったんですよ。めっちゃ簡単だったから、うん、それで作り終えて、で前回なんだっけ、芋餅かな、何かを作った時は、うん、なんかいつの間にかなくなって誰も食べてくれなかったっていうオチがあったんですけど、うん、だから今回はそれを踏まえて、うん、ご自由にどうぞっていう書いてある紙を置いといたわけ、そのクッキーの中で。パパが帰ってきて食べたらあ結構美味しいじゃんって言って結構食べてくれたんですよ、うん、だからあいけるかなって思ったら、弟がこれなんか味ないし美味しくないみたいな言って、うん、1個しか食べてくれなくて、あら、しかもその日の夜そのクッキーのお皿を見たらもうなんかしまわれてジップロックの中になんか入れられて保存されてたんですよ、うん、で次の日にもうそれがもうなくなってたの、うん、そのジップロックも。それでママにあれどこ行ったみたいな聞いたら、あれ全部食べたよって言われて、え全部食べたのって言ったらうんって言われたので、うん、母さん今成長しました。ミュージックスタート。何言ってんの、めっちゃ邪魔じゃん。いや、出てくる、ちょっとなんか腹痛いコメントストーマーマーマー忙しいね、シュの番組になっちゃって、ドキドキして話が入ってこない。シュの番組になってる、シュの番組、ジのブラウニー、回れ回れ回れブラウニーよ。おかしくないかもしれないけどね。次の人はだって忙しいって。次の人言っていいですか。はい、ソナちゃん、ソナちゃん、はい、私はですね、この前大学生のお兄ちゃんが第二なんですけど、あの今喋んなくていいですか。喋るのが仕事だから。わかりました。ですね、私の大学2年生のお兄ちゃんがですね、この前車の免許を取ったんです。おめでとう。でもそのお兄ちゃん、あの山形に行ってアクトの合宿に行って取ってきたんですよ。で、あの本当の試験をこっちで受けて、あの合格みたいな感じなんですけど、それを受けに行く日の日に、あー楽しかった。そのあの取りに行く日、あごめんなさい、なんかその日の、あーその日になんか、下がってもらってもいい、ちょっとリスが邪魔だって思ってるから。いや思ってないよ、思ってない。大丈夫だよ。そのね、日のね、取りに行くね、午前中ね、いやこれテレポくなってるよ。なんか私喋ってるんですけど、いいよ、ちゃんと座るなりちゃんも、ね、いただきます。その日の午前中にね、ふくらはぎがめちゃめちゃ痛い、遊びに行っちゃったのお兄ちゃん。で、なんかあのママがお兄ちゃんに、ちょっと止まらない、斜めに、ね、すごいざわざわしてる、トラブルがあったの、治ってました、治りました、治りました。行く時にあの出かけちゃって、ママがなんかそんな余裕ぶかましてていいなって言って、大丈夫、全然余裕取れるからとか言ってたんだって。それでなんか本当の試験取りに行って、うん、でその日おばあちゃん家に行く予定だったから、おばあちゃん家に行って、ママが兄ちゃんに、ビビって兄ちゃんに、はい、うん、はい、なんだっけ、あ受かったのって聞いたら、うん、落ちたって言って、落ちちゃったの免許を取るのに。あら、でママがめっちゃ罵ってて、お前落ちたのみたいなことを言ってたら、めっちゃ熱しちゃって、あら、うん、
で、その違う日にまた免許取りに行ったんですよ。そしたら今度は受かって無事合格して、で、私いつもレッスンの時とか地元の駅にこう車で迎えに来てもらってるんですけど、うん、いつもパパが運転してくるんですよ。ママもあるんだけど、だいたいパパが来て、うん、で帰るんですけど、なんかその日車になんか変なシールついてて、うん、何みたいな、どうしたって思って見たらそれが初心者マークで、あら、パパが初心者マークどうしたのって思って、なんか事故ったのかなとか思ったら、うん、お兄ちゃんが運転してくれまして、やだいいなそんな兄弟それでなんかもう私ドキドキしちゃって事故っちゃいそうだからパパに変わってほしくて、うん、でだ事故ないで帰れるかなって思ったら、まあ、無事帰れたんですよ。で私はもうそれでお家でご飯を食べると思ったら、うん、今度暇だから俺が運転しておばあちゃん家行くよって言うから、うん、お前大丈夫なのって思ってそれで本当に運転して行ったんですよ、うん、で運転していておばあちゃん着いたら無事着けたんですよ、うん、事故らずに。よかったよかったって思っておばあちゃん家行って、ただいまって言ったらおばあちゃんがよかったよかったって思った話です。おめでとう、今お兄ちゃんおめでとう、お兄ちゃんおめでとう、ありがとうございます。ポンポンポンってなってる身長が、はい、あ、事故、皆さん事故ったエピソードを募集しています。そんなことある？事故ったてかね、さっきからコメントでね、皆さんの方がね、ミュージックスタートとかね、めっちゃ多い、めっちゃね、来るよ、泣いちゃうよ、そんなこと言ったらじゃあミュージックスタート、やばいと思う、スパルタスパルタスパルタ、もう無駄やの、もはやみんな皆さんのエピソード聞きたいからね、みんなのエピソード来たら読むよ。そうだね、来ないよ、はい、さすがモアちゃんハードスタート怖いモアちゃん、モアちゃん優秀、モアちゃんは王様すんのかいニコニコってちょっとグジコならだけど、オタク待った瞬間見てくださいよ、しやばいミピかわいい甘だかバイクで事故って空を飛ぶ、顔に落ちた、顔に落ちた、おじいちゃんが信号まで待てずにズルズル進んだけど事故りはしなかった。あ、すごいおじいちゃんモアちゃんこいつモアちゃんスパルタ、モアちゃんかわいい、モアちゃんリピ素敵、後ろから、後ろからおじいちゃんに突っ込まれた。どうもい。え、歩いてて。おじいちゃんめちゃくちゃ。え、差し入れですか？あ、お水が来た。すみません。ありがとうございます。セーブ大丈夫。大丈夫。もう座って。もう扇風機も2台ありがとうございます。すみません。よかった。お水持ってきた。激しいんですよ。生き返る。あ、教習所でぶつけましたとか、前髪がセンターで割れちまったわ。みんなは事故してない？大丈夫？私事故したっけ？私は僕はよくあれだね、お家のさ入るときにさ、あの、うん、コンクリートあるじゃん、あの石のさコンクリートのボコっていうさ、歩行者と車道の間に、それのさお家のとこだけ空いてるじゃん、駐車場の入り口のとこだけ、うん、そこによくねママとかパパ乗っかってって入ってたね、お家にね。ソダイさんみたいな。あのバイクで崖の下に落ちた、落ちたことある。ポニョポニョ。はい。じゃあみんなが事故っちゃった話を聞いた。次は楽しい時間に行きたいと思うので、次はこちらの企画、愉快でふふふな灼熱とアイスクリーム。鑑賞会。鑑賞会。ごめんねもおっちゃん。はい、8月31日に桜井ビーズのデジタルシングル「灼熱とアイスクリーム」の MV が公開されました。はい、なので、MV まだ多分もう多分全員見たと思うんですけど、当たり前よね。そう、当たり前でもまだ見てないとか、あのまだあの覚えてないって方いると思う。あ、そうね、その方と、あとみんなのためにMV を、鑑賞したいと思います。見ましょう、見ましょう。このコーナーではスタートダメだから、ね、あ、分かった、振りとかじゃないから、ね、そうだよ、うん、本当にダメだよ、はい、今日は
まあ、私たちがワイプで説明しながら、見たいと思います。はい、うん、せやね、せやね。はい、あ、 VTR どうぞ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 。あ、もう涼しい、もう涼しい。あ、癒しですね、これは。これはそう、テーマ的にはその、はいはい、僕らがその夏休みで一緒に遊びに行ってるっていうテーマで、そう、その時にこういろんなね、まあ、スイカを運んで、その後、まあ、後半にね、いろいろ遊んだりとか、あんなことやこと。だから6人の夏休みのある1日みたいなのがテーマですかね。すごい、なんかこの日だけ夏休みの感じですよね。ねえ、ね、ギュッてしたよね。ごめん。なんか衣装もこう一人一人に合うのをこう考えてもらって、そう、髪型もいつもと そうだね、だいぶ違う、私の、うん、結構違う、うん、これはね、そう、うん、あのオリジナルのブックカバーを作ってもらって、こうこのためにね、が本はあった、あ、でもその中身は違う漫画ですけど、そうそう、全然違いますね。そう、そうなの、びっくりした。後で言うわ、この話面白いから。オッケー。あ、ここ好きとか、ほんと可愛いよ、ほんと可愛い。そうよね、逆に可愛いから。あとコメントでも結構あるけど、モアちゃんがさ、あの一昔前のゲーム機で遊んでるっていうのもちょっと、ゲームボーイ、なんか一つの見どころだよね。懐かしいっす。難しかった。本当にあったんだ。本当にあった。あ、本当に。僕も、僕あったあったあった、あるある。だってカセットがこんくらい大きい。あー、麦茶美味しそう。ドラえもんカートクリアしました。はい、これテーマは結構、そらさんはこう一人だけ寝ぼけ、お寝ぼけさん、うん、だからそう、なに、あやめさんがスイカを運んでる時に寝てて電話を無視しちゃう。そう、無視られた。無視られた。無視られた。扇風機に合わせてやるの意地悪。ね、そう、ちゃんと喋ってるのよ、あれは、扇風機さんと。はい、大丈夫。スイカは来ました。あれだ。この瞬間、めっちゃ、この時めちゃ、面白かった。かわいいじゃん、だよ。でもなんか、こうやって食べるのよ。お上品。お上品や。これ、本当に割れたよ。そう、食べてもらったね。花火だ。そう、花火もやって、プールも入って、本当にすごい堪能したわ。スケジュールがすごいね。そう、ちょっとしたね。話そう。私もうね、思い出すだけで笑っちゃう、私は。話そう。NG じゃないのかな。大丈夫でしょ。話って。ちょっと本当にあれ、あの話いいや。楽しかったな。バタフライ、まあ、バタフライも話すね、あとで。そんな時間あるかしら。楽しかったな、花火も。すぐ上がったもんね。うん、2つくらい出して。わっしょー、最後めちゃめちゃいい。はい、どうでしたか。どうでした皆さん。一番なんか自然体だよね。うん、そうだね、確かに。いつもの感じが多分出てるかな。うんうん、普通に夏休みって感じで、ね、楽しんでるとこと撮られてたって感じだ、うん、そう、名作やだって。ありがとうございます。可愛いよね。じゃあちょっといいですか、裏話は、うん、しよう。まずね、その僕が読んでた漫画なんだけど、うん、あれは、まあ、あのその PV のために、あの表紙、あれをオリジナルでジャケ写から作ってくれて、そうで、あと、あのその何、背表紙のとこにある、あのその何、マークみたいなのも僕仕様になってて、こうショートカットの女の子のマークになってるの。そうで、中身はあの主人公がビーズの稲葉さんにの男の子が描かれてる漫画。ちょっと名前忘れちゃった。ちょっとこれかなって思った人は後で教えてください。そうで、あと
え、なんか僕ばっかしゃべっちゃっていい？あれは、うん、あれもあるの。違う、僕のシーンにパソコンが打ってるんですけど、あれはそのエビバディワナビーとちょっとつながってるっていう設定で。そうなの？そう、あの時社長で僕がリターンしてるじゃん。それだから、その実は夏休みも社長してるんだよっていうのにちょっとストーリー性があるなるほど、そうなんです、はい、向こうがいながら。へえ、じゃあ大事件な話をしましょう。もーちゃん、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 さっき MV でアイスをこうやって向けたシーンあるじゃないですか、プールの上でね。あれ、あの何回か撮ったんだよね。そうそう、せーのでこう。で、なんか何回かやったら最後に、あの上のアイスあるじゃないですか、あれがプールの中落ちちゃってロッてね、なんだよね、ロッて落ちちゃったんだよね。で、その食べてるアイスと出したアイスの色が違う。皆さん気づきましたか、それ。実は気づいたよ。実はそうなの。そうなの、あのアイスを出した時はチョコミントで、そうアイスを出した後はオレンジ。そう、結構手作りなのよ、あのアイスは。作ってくださって、本当にすいません。でも美味しかった、ね、そうね、食べたか、よかったね。ったね、大事件話してたら、うん、美味しかったし、見てる方が2000人超えましたよ、はい、ありがとうございます。はい、みんな気づかなかったって言ってる。じゃあそこもね、見てください、ね、もう一回見てください、もう一回、はい、あと100回。今灼熱アイスクリーム聞いたじゃないですか。はい、ミュージックスタート。あー、渋い、結構スタート。まだ時間あるのに。まだ時間ある、時間ある、まだ時間ある。お、投げてる、はい、タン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 、じゃじゃじゃ、大丈夫かな。じゃあ次は、ふん、久しぶりって忘れた方がやってる。コンティニュー。あ、みんな忘れてたって。忘れちゃダメよ、忘れちゃダメよ。もしかしてね、もう振り間違いだよ。モアちゃん生き生きしてるいいことだよ。歌ってるよ、なんか分かる分かる。回る回る回る、トラウマにならないでね。トラウマになりそうだわ。体力あるな。振り付けたかな、これ。川瀬さん、腰気をつけてね。はい、ありがとうございます。心配、イエーイ、はいはいはい、覚えた歌詞も完璧ですね、皆さん。みんなも覚えるよ、はい、いいじゃないですか。このためのショールーム、そうですよ。そうです。あ、行ったけど。はい。オッケー。あー、はい、じゃあ。はい。テンション。はい、それじゃあ。そのなんかすごいこっち寄ってるけど。まあ今見たですけど、はい、またあと100回ぐらい見てください。はい。はい、お願いします。前回だな。そう、あの毎年2回は必ず見てるから。あの灼熱とアイスクリームの MV がね、もうね1万1000回を再生なってたって。じゃあ来てましたね。最後に話していいですか。どうぞ。そのバタフライの話なんですけど、あのね、そう、あの MV 公開されてから次のイベントとかでもうほとんどのね、握手会のね、あの来てくださる方のほとんど、ほんと半分以上がね、バタフライの話しかされなかったぐらい結構バタフライに注目してもらったんですけど、あのそうなんです、いらいと知らない人がいたら、僕水泳歴10年ぐらいあったの。すごい。実はそうなの、関東大会も行ってたから、バタフライはできます。以上です、どうぞ、はい、バタフライすごかった、ありがとうございます。あ、そうなんですけど、あの今バタフライの話してたんですけど、私学校の授業で、はい、背泳ぎと平泳ぎとクロールを25メートルずつ泳ぐ75メートルリレーがあったんですよ。おお、で私あの一つも泳げないので見学してたんですよ。見学そう、見学してたんですよ。で、あのその3つ、うん、あの競技ってなんて種目があるじゃないですか、うんうん、でも特にクロールが泳げないんですよ。そうなんだ。なんかクロールって息継ぎみたいなのするじゃん。難しいね、あれ鼻の中に水入ってるじゃん。するするする。それが嫌で本当に泳げなくて、だから泳げる方法を教えてください。いいよ、いくらでも教えてあげる。本当にそう、メンバーみさちゃんどうやって泳いでます？え、僕はもう3歳からやって、小学生であの選手コースに入ってたんで、もういくらでも。え、クロールは
右左右左って泳げば泳げる。え、あれ私と一緒にできなくないですか。そりゃできるんだよ。ミクに言われてるよ。ミクに言われてるよ。クロールをあの長く泳ぐには息継ぎをしないの。え、それが一番楽。だってこれでタイムがさ、まあ確かにあるから。そう、でもガチガチガチ本当に。ミュージックスタート。いやなんでみんな動かないの。え、それだけかかんないと思う。で、なんかそうなの。はい、やる気満々だけど。やる気満々だけど。一番上がってないかかんないなと思って。どっちが言うかな、そう。そうなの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 。どっちだと思って。そうだったの。そう。え、かかんないなと思ってびっくりした。どんまい。で、なんかミュージックスタート。あれ、何度かい。これだけ何度かい。間違いです。なんでびっくりした。びっくりした。話しますか。話そう話そう。で、あのその小学校の頃までは、私の方が9が上だったんだけど、妹に9が上。あの何級とかあるじゃないですか。何級とか例えば補級とか。で、私の方が上だったんだけど、小学校あ中学校入ってから妹が抜かしちゃって、あら、もあちゃん補級でしょってめっちゃ。バカにされるのが嫌だから、ちょっとクロールを泳げるようになりたいんですけど、うん、じゃあ教えてあげるよ。全然どうですか、うん、私でもクロール結構まああの、うん、手のひらでミュージックスタートもうもうごめんね、うん、結構こうね、ここ手のひらだけじゃない、この肘のここまで手のここから結構全面を使ってこうかっこいいこうこうこう頑張ります。こういうことで結構いくと、あと手のひらもあの開いたら多分水が逃げちゃうから、ちょっと閉じて、で、うん、手をねパーンってよりはちょっとこうアーム型にしてるとこう全部かけるよっていう。頑張ります。結構それでクロールはうまい。あのね、はい、クロールはね、はい、息継ぎの時に耳にこうつけるの、こうやってこうすると吸えるから、ちゃんと進む、わかる、あ吸えるから、そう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 、はい、頑張ります。頑張ってね、はい。経験がいなくて、あこれ本当楽勝だわとか話せたんですよ。なるほどね。うん、そうで、なんかもう何そのクラスの女子はもう全然喋んないし、そう、そんぐらいなんか本当暗いイメージで、もう楽勝でしょ、でなんかもう本当余裕ぶくったんですよ。はいはい。でいざ本番になって用意するじゃないですか。あ用意ね。そうしたらあっちの雰囲気が、うん。一気に何違う意味で暗くなって、なんか風がヒューっていきそうな、なんか見えた、そのそう見えた、そうな感じになってやべえって思ったけど、あでもね文化部だから平気だろうって思ってみんなで泣いたんですよ。どんな偏見だよ。ね、あの文化部の二人の子が急に勢いよくグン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 ってやってやべえって思って、そしたら結局一歩もねこっち一段のチームは引けないで終わったんですけど、あら文化部ってすごいと思いました。やめて文化部の人やってさ、やっぱクラスで舐めちゃダメだと思います。謝れ全国の文化部に。文化部の皆さんごめんなさい。いいよリジュごめんなさい。大丈夫、私も文化部
だったんですよ。リジごめんね。はい、大丈夫、ね、全然大丈夫。ほら、文化系なめんなって思ってそうそう、書いてあるよ。なんとかもかさん、女子に行ってきます。はい、行こう。はい、あのね、私はあの最近ちょっとあの、うん、足の裏 の, あの筋のところがちょっと痛かったんですよ、うん、そうなんかレッスンやっててもなんか痛い痛いってなってて、うん、でそれでママに、うん、あのちょっとあの足つぼのね、うん、かあの 足型の変更マットとかね、それを買ってって言ったんですけど、うん、ママがなんか青竹踏みの方がいいよって言って、うん、青竹踏みうんうんって感じで言ってそれで届いたんですよ、はいはい、でそれでその 青竹踏み練り届いたからとかそこになるよって言って言われたんですけど、うんうん、キョロキョロしてもえないと思って、うん、でその多分その青竹踏み自体は目にあるんですけど、見たんですけど目にある目にあるというか視界にね、そう視界にあったんですけど、多分あの青竹踏みっていう存在を知らなかったから、うん、全然わかんなくて、でそこだよそこだよって言われてやっとあこれかって言って分かって、うん、その青竹踏み自体が今裏返ってて、あの青竹踏みっていうのはあの、 あの竹がありまして、はい、それをバーンって切ってその半分のやつになるよ。そうそうそう、おお、それで分かるぞ。分かるよ。分かるよ。じゃそれ、それが裏返ってたから、そのなんていうの、なんか隙間みたいな こんな感じで置いてあったから、うんうん、なんか竹だし、それでなんか長いそうめんでもするのかなって思ったけど、いい、ね、確かに、ね、え違うよってママに言われて、それでやっぱあの青竹踏みのことをちょっと知れたのでよかっ よくて、それ結局やったの、そう、な毎日やって治りました、うん、お足の痛みが治ったので、青竹踏みいいですよ。 おすすめ青竹踏みいいよ。なるほどね、話した、おめでとうございます。ありがとうございます。はい、それじゃあ桜井ビーズの告知したいと思います。はいはい、はい、コースの時間か、はい、9月20日とイベント開催。おーおー、やった、初出し情報です。これは、はい、初出し情報です。会場は新宿丸い麺屋上です。はい、お初めてだね、うん、はい、そして9月29日にも行います。はい、場所はまだ未定なんですけど、はい、特典会もあります。そしてミニライブもやります。はい、はい、なので皆さんぜひ、まだね時間はねちょっと決まってなくて、わからない、一つは平日で、まあ皆さんちょっと予定を空けといてくれたら嬉しいです、うん、お願いします。おいおい、ぜひ出します、してください。おめでとうございます。だってありがとうございます、はい、夏に桜井ビーズのことを気になったあなたは、あなた、ぜひ、you. フリーイベント待ってます。待ってます待ってます。無料です。はい、そうフリーなんでね、はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。そして10月14日日曜日、14回目のワンマンライブ、会場は吉祥寺クラブシータ一部、あのはい、一部はウェルカムトゥーザビレッジスターで村星理事の生誕祭です。います。はい、2部はですね、カースアヤメバースデーイベントパーティーが始まるっていう題名でカースアヤメ生誕祭をしますので、どちらもね楽しい部になると思いますね、うん、なるでしょう。なのでぜひチケットを申し込んできてください。よろしくお願いします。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 本当ね、あ、このライブのチケットはチケットピアにて先行販売、うん、はい、本日23時59分まで受付してます。はい、そして9月15日土曜日から一般発売開始します、うん、はい、皆さんぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。お願いします。吉祥寺なのでぜひ、できれば両部来てください。両部お願いします。今のうちに両手当てて、はい、それじゃあどう、はい、え、はあ、ちょっと待ってね、あ、すごいよ。それじゃあ現在のびっくりしちゃったもん。現在のランキングトップ5を確認しましょう。はい、はいはい、第5位は5位、福ちゃんさん、ありがとうございます。第4位、君になって私に恋したいさん、ありがとうございます。第3位、小次郎さん、ありがとうございます。これなんて読む、これはあと、あ、さっきコメントでアメリカから見てますってことが、そう、ちゃんだ、かわいい、かわいい、第、ダニエルさん、そうだ、第2位、ダニエルさん、ありがとうございます。 Thank you very much。 第1位、ひろまるさん、ありがとうございます。ハッピー、はい、はい、というわけで桜井ビーズの愉快でふふふなショールーム第67回終わりです。とこの番組はこの後楽屋で行われる反省会の様子もオンエアされるので、はい、ぜひチェックしてください。
はい、反省会で私たちに伝えたいことがあったら、うん、どんどんコメントしてください。はい、ね、はい、そして次回のね、次回の放送日は9月の19日19時からです。はい、19なので、はい、いい感じの日です。お願い、ぜひあの、そうな、9月の19ってこと、え、ワンマン前、うん、ワンマン前ラスまだ、いやいや、まだあるよ、まだ1ヶ月ぐらいあるかね、まあ、けど、お願いします、ぜひ見てください。はい、お願いします。それでは、以上、はい、ミュージックスタート。終わるじゃん、え、終わるじゃん、もう終わるじゃん、みんな、見納めだぞ、ラスト、ラスト回る、じゃあ本気で踊ろうぞ。 OK、 はい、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 お客さん、満たりすぎてる目覚まし、太陽も角度完璧、見てくれてありがとう2822名の皆様、もうすぐ3000人行くけどこの辺でバイバイだよ、また19時も見てね、またニピ可愛いって言ってね。はいはい、ショールームありがとうございました。なんか泣けるね、なんか終わっちゃうみたいな。はじめかじないです。はい、まだあります。お疲れ様でした。もう司会乙女乙女、オツでしょ、オツ。